おいすー、イモナレフです。今回もラストサバイバーやっていくよ。今回使用するのは、最高にナディオ様。手試しをしてやろう。シーズン6から新しく追加されたこのキャラ。ディオ様同様ワープを持ち、他にも独自の要素を持っているよ。近距離タイプで攻撃力は今までのキャラを上回る450。ただし最大攻撃回数は通常の近距離タイプよりも一発少ない。そこでこのキャラの特徴の一つがこの吸血。リタイアしたキャラから血を吸い取ることで最高にハイな状態に。体力が回復するほか精神力の最大値がアップしてワープも3回連続で使用可能になるよ。さらに移動速度とジャンプ力もアップ。普通のキャラでは越えられない塀を飛び越えたり、特定の建物なら2階にダイレクトに飛び込めるよ。アルティメットは時を止めて指定した地点をロードローラーでぶっ潰す大技。ロードローラーの直撃、落下時の衝撃波、爆発の3段階判定があり、衝撃波と爆発はスタン効果がある。ご覧の通り行かれた範囲をしており建物も貫通するので、爆発は屋上に落としても1階まで命中したり、終盤縮小したエリア範囲を完全にカバーしてしまえるほど。使用後は自動的に発動した地点にワープで戻り、建物内部で発動した時はそこの頂上に移動。直撃すれば体力シールド満タンの相手でも一撃で吹っ飛ばす、正真正銘最後の大技だよ。それでは本編行ってみよう。腕試しをしてやろう。おっといきなり目の前にプレイヤー。しかしダービーの資格回収が最優先だ。ノーマルディオ様同様ワープがあるので、移動速度もトップクラスだ。レベルマックスにならないとアルティメットは使えないものの、トップクラスの攻撃力と移動能力の高さでそれほど気にならない。おっとさっきのプレイヤーか、切符は渡さんぞ。さて、ここで戦うよりもまずは資格の回収だ。あのハイディオ様はほとんどチップを取れていないことだろう。実に、すがすがしい気分だ。これでレベルマックスに加えて、余分にチップも回収できたな。さて。最高にハイってやつだ。ロードローラーに並ぶハイディオ様最大の特徴の、最高にハイ状態。ステータスが上がるということは、もちろん対プレイヤー戦能力も大幅に向上。足が速くなって間合いの調整もやりやすいし、精神力の最大値も上がってワープをしてもまだ7発攻撃できる。ノーマルディオ様と違ってワープで背後を取っても攻撃回数に余裕があるので、より知名度を狙うことができる。まあ今はレベルマックスなのでプレイヤーと戦う必要はないんだけど、チップが集まっていない時はハイ状態になって仕掛ければかなり有利に戦える。ただし吸血の際突き刺す音と、パワーアップした時の音は周りにも聞こえるので注意しよう。特に降車の時の音はかなり遠くまで聞こえるよ。吸血は下を向いていないと行えず、吸血中はカメラも動かせないので隙だらけ。途中でキャンセルはできるものの、ハイディオ様最大の弱点と言える。今の吸血の音を聞きつけてプレイヤーが迫ってきたな。ここは吸血のふりをして誘い込むか。向かってくるのか。死ねやっぱり実装初日だけあって、ハイディオ様だらけだな。終盤ハイディオ様ばかり残るとロードローラーが降り注ぐ地獄へずとかす。一番の対策は使う前に倒すことだけど、逃げ性能もトップクラスなのでまともにやり合って倒すのは難しい。さて倒したり潰し合いだったりで、プレイヤーも残り少ないな。向こうで走っているのはジョウスケか、ジョウスケはロードローラーを使ってもアルティメットで耐えられてしまうので、ハイディオ様の天敵の一人と言える。最終地点が平地だった場合は真っ向勝負になるので、エリアの縮小前に削りに行きたいところだけど今回はどうかな。ちょっと様子を見るか。よし最終地点は建物密集地、さらに戦場は膠着状態だ。さっきのジョウスケは下のフロア、上には最後の一人のハイディオ様がいる。あの正面の屋上にいるな。お、真上にワープしたな。向こうがロードローラーを使ってきても返せるようにしないと。無駄屋根の上からドア開けてるのかこれ。無駄遅い。おっと、遊んでる間にもうエリアが閉じそうだな。
勝負はエリアが閉じる瞬間か、向こうが時を止める瞬間だ。時を止まれザワールド型をつけるロードローラーだぶっ潰れよこのディオが歌でも一つ歌いたいようないい気分だ残り2人を建物ごと吹っ飛ばして決着。向こうのロードローラーやクッツンが来ると思っていたけど、どうやら2人ともレベルが足りていなかったっぽいな。しかしロードローラー中は完全に無敵状態でエリア外ダメージも受けないので、エリアが閉じた時の耐久勝負はジョルノと同キャラ以外には負けない。ロードローラー同士がぶつかった場合はワープ後の殴り合いだったけど、チップを多く持っているプレイヤーを倒せていたのも大きかったな。それでは次の対戦行ってみよう。このディオの相手になるというのか。さて今回はダービーの死角のそばにプレイヤーも多くて油断ならないな。一応吸血をしてパワーアップしておくか。あ、すでにプレイヤーが2人やり合ってるな。横槍を入れられたらと思ったけど接近に気づかれてしまったし、今のナランチャの火力は結構やばいので不用意に突っ込むのは危険だ。しかもみんな行動が早くてダービーの死角があっという間に消えていく。とにかくレベル3にだけはしないとまずい。開始1分でダービーの死角ほぼ全滅か、スタートしたエリアがあまり良くなかったな。ここはプレイヤーを倒してレベルマックスを狙うほかない。とにかくシールドを集めよう。お、あそこでやり合ってる2人がいるな。横槍を入れるチャンス。無駄しまった奇形に引っかかった。結構ダメージをもらってしまったな。向こうは狙いを変えたか。しかしやられるつもりはない。遅い無駄まだまだパワーを感じる3発命中。さあ向こうもきつくなってきただろう。逃げ性能の高いディオ様だが、もう少しで倒せそうだと追ってきているなら逆にチャンスでもある。ここで倒せなければレベルマックスは狙えない。さあ向こうは縮小しているエリアを背負ったぞ。蹴りをつけてやるチップがダメージエリアに飲まれたか。しかしここは無理やり取りに行く。勝てや方法などどうでもよいのだ。よしギリギリだったがチップを回収できた。やられさえしなければアイテムや吸血で回復できるチャンスはある。ロードローラーさえあれば後半戦に挑めるのでこれで OK だ。さあ終盤戦だ。体力は十分ではないけど最低限回復はできた。まだチャンスは十分にある。外にはポルナレフ、ジョルノがいるのは確認できるな。外ではやり合ってるようだけどこちらはいいポジションを確保できている。潰し合ってくれる可能性もあるし家に入ってくれば迎撃もできる。お、誰か入ってきたな。残念丈太郎だ。一旦飛行。先に屋根の上に出てしまえば後から来ても背中を狙える。さあどうする？冗談じゃねえぜ。よし出てこないな。このままエリアの縮小を待てばたとえ時を止め返してもロードローラーを避けることはできん。あとは他のプレイヤーだ。と言ってる間に下では一人やられたようだな。残りの一人はハイディオ様か。しかしポジションではこちらが有利。よしハイディオ様が倒れた。ノーマルディオ様なら丈太郎とタイマンは、ごめんこう無理たいシチュエーションだがハイディオ様は違う。ロードローラーに対して時止め返しをすれば逃げることはできるが、このゲームはバトルロワイヤル、逃げ場はどんどんなくなっていく。ザ・ワールド旗をつけるロードローラーだもう遅い脱出不可能よスタープラチナはついに我がザワールドのもとに敗れ去ったというわけで最高にハイなディオ様でした。最高にハイ状態とロードローラーによる圧倒的なパワーを持つ、ノーマルディオ様を上回る超攻撃型キャラ。特にロードローラーは火力、当てやすさともにちょっとあかんくらいヤバく、正面から対抗できるキャラはいるものの、どうしようもないキャラの方が多数。シーズン6はハイディオ様にどう対抗していくかのシーズンになりそうだ。
それではご視聴ありがとうございました。